はい、どうもビカシです。で今日はですね、横田基地の日米友好祭というところに来てます。いやー本当にですね、なんか人生で見たこともないあの飛行機とかもね、今初めて見てめちゃめちゃ嬉しいです。で今からあの皆さんにここに置いてあるあの飛行機全部見せていきたいと思います。いいですね。はーい、はーいって言ってくれた。わあこれすごくない？わあこれね初めて見た。こんな見たことない。524。わお。写真とかも撮りたいんだけど、後で撮ります。今動画だけ皆さんのために。やろ、これもいいんですね。めっちゃ大きくてやばい。これも初めて見た。これがですね、F-15J イガ。すごい。これも、663。やばいですね、本当に。642。まだまだいっぱいあるよ。皆さん、ここはもう入れないですか？ここはちょっとチケットですか？募集対象者って、あ、時間募集できる会社の30歳まで。そうなんですね。すいません。はい、すいません。ありがとうございます。らしいです。ここに入るためには、そのアンケートを書かないといけないですね。ね、もっと前から見ることこんな感じです。わあ、最高やろ。わあ、次行くよ。多分ここからずっと15分ぐらい歩いても終わりがないんですよね。なんか今ここから見ると終わりが見えてないから、いっぱいあると思いますね。まあ、乗りたいんですけど並ばないといけないんで後で乗ります。では次のところ行こう。なんかね、乗れるところいっぱいありますね。ここも乗れる。はい、うわー、タイヤも大きいですね。飛行機の下ってこんな感じだ。すげえな。うわやばい。いやー、なんか天気も良くて最高じゃないか今日。うわー、ちょっとここに乗りたいと思います。乗ってみようっと。今から飛行機の中に入れます。いいね。今飛行機の中、この間でかいですね。なんかフットサルぐらいはいけるサイズだね。超やばいじゃないか。
やばい本当に。ちょっと触ってみるとどんな感じかな。おお、しげ。すごいな。さっき乗ってきた飛行機はこれです。超大きいですね、本当に。うわ、で、向こうにももっといろいろあるんだけど、そこは入れないのでごめんなさい。